お主のことはよく覚えているぞ。死んだと聞いていたが、一体何を企んでいる？フクロウよ。企むなど滅相も。さあ、我と共に参りましょうぞ。このフクロウは巫女様の尊いその恩地をお守りしたいだけにございます。お主も流因に見入られたか。話すことはない。去るがよい。相すみませぬが、懐かしきこの眺めをもうしばし堪能したく、満足しましたら帰りまする。父上、生きておいでだったとは。計りごとよ。お前こそあの世死んだと思うておったがな。巫女様のお力にて死人より帰りました。それよ。はっ。わしはあの巫女の力を流因を手中にしようと思う。ですが。分かっておる。第一の掟により父が命じる。主を捨てよ。今よりあの巫女はお前の主ではない。巫女様を捨てる。そうじゃ、狼よ。父の言葉に従い巫女を捨てよ。できませぬ。できぬだと。忍びが情に流されるなど、なんと情けないことか。せがれよ。なぜこの父の思いがわからぬのだ。忍びの掟を忘れたか。掟は己で定める。そう決めました。我が主のように。ふん、少しは成長しておるようだな。やろうか。狼よ。マイル。久方ぶりよな。おい。
逆らうことは許されぬ。守れておらぬ。
しいたす。見事。